春やで。さっき、俺とお父さん遊んどってん。お父さん寝転んで俺とおもちゃの引っ張りっこしとってん。おもちゃの先が俺の鼻に入って、俺思いっきりくしゃみしてもうてん。ブッシューンって。お父さんの顔の上に。うわ、こいつって、お父さん慌てて起きて、顔拭きながら俺のこと睨むねん。俺の鼻水そんな嫌？俺、同じこと何回もお母さんにしてるけど、お母さん笑ってるで。もう、はるちゃんって。やっぱりお父さんってちょっと変わってるな。